インターネット放送、信州スポーツ一刀両断をご覧の皆様にもここから軽井沢アイスパークで行われております軽井沢国際カーリング選手権大会2019今日の男子の最後の予選の試合をお届けしていきたいと思います。こちら予選の男子の予選の最後のシートゲームはシート C の、チームエディン対チーム荻原東京クロスの対戦をお届けしていきたいというふうに思います。まあ、どちらも、決勝トーナメント進出にとっては大事な一戦ということになります。こちらの C シート、今表情をご覧いただいていますけれどもこちらの試合をお届けいたします。さて放送席ご紹介いたしましょう。放送席解説は日本カーリング協会競技員でいらっしゃいます持田康夫さん、実況は北本誠でお送りいたします。持田さんどうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。さあこの両チームの対戦、まあ、どちらも決勝トーナメントにとっては重要な対戦ということになりますね。はい、そうですね、まずもう絶対勝たなくてはいけない、はい、チームエディンは勝って少しでもいいポジションを取りたい、チームオギアラは勝たないと自力の可能性すらない、はい、うん、なのでやはりどっちも勝ちたいですよね。はい、まあ、負けたいっていうチームは当然ないんですけど、ないですけどね、はい、うん、ただそういう意味でもしっかり両チームいいゲームしてもらいたいですね。はい、まあ、ただチームエディンは、まあ、昨日この、ね、一刀両断でもご紹介試合を、ね、ご覧いただきましたけれども本当にチーム薄井に対して完璧な試合運びを見せまして圧勝しました。まあ、ですからやはり徐々に調子を上げているなという印象を受ける昨日の試合ぶりでしたので今日も戦いぶりも注目していきたいというふうに思います。さあまもなくシート上ではチーム紹介が行われます。こちらの方に、マイクを向けたいと思います。さてシート上ではチーム紹介が行われましていよいよ試合開始ということになります。こちらシート C での戦いスウェーデンのチームエディンそして、黄色いストーンがチーム荻原東京クロスということになります。チームエディンは赤いストーンということになります。まあこちらねまたインターネットではアップにはなりますけれども、会場の皆様にはもう多分生でご覧いただいているとは思いますがチームエディンのユニフォームがね本当かっこいいですよね。かっこいいんですよね。ちょうどお腹のところにバイキング、これは、うん、もう見るだけでプレッシャーかかりますよ ね、 チームはね。インパクトありますもんね。かっこいいイラスト入ってますから ね、 まあ、本当に日本チームでもねどんどんとこういったイラストも、ね、出てくればいいかなと。そうですね、海外のチームのこういうユニフォームを見てあここまでやってもいいのかっていうのは、まあ
公式戦の場合は日本の場合はちょっといろんな規制があるのでなかなか難しかったりするんですが、はい、いわゆるこういう大会、うん、ツアーですとかそういう規制のかからない大会っていうのはちょっと思い切ってユニフォームねいじってみるっていうのはありかもしれませんね。こちらの方もねご注目いただければというふうに思います。さあ試合が始まりました。先行が赤いストーンのチームエディンです。リードがクリストファーサングレン。センターガードですね。もうまずは手前に、はい、もうハウスの中に入れて様子を見るなんてことはしませんねもう本当ですよね、はい、さあ続いてチーム荻原はリード小野寺コーダー。赤の裏ですね、はい、赤の裏に持っていきます、まあ、この小野寺はねあの昨年のミックスダブルスのねそうですね、日本選手権で活躍をしました。そうですね、ここでプレーしたのを見たことある方もいらっしゃるかと思いますね。ちょっと奥に行きました。そうですね、ちょっと深いですね、はい、なので大きく真ん中中心の部分空いているのでそこを取りに行きます。少しブラッシュ幅を取ってサンドグレンの2投目。あの昨日の夜の試合でしたかね、はい、男子の試合で、はい、シュスターとカルバトですか、はい、あの他がまあ結構石が散らかってるったのにそこのシートだけ石が ごちゃごちゃだっていうのありましたね第一エンドからそんな状態だったっていうのありましたよね、はい、なのでやはりチーム荻原からすると実はそういう展開に持ち込みたい、はい、できるだけそういう展開に持ち込んでなんとかチャンスを作りたい。うんやはりクリアな展開になってますとやっぱり実力差、はい、実力技術的に高いチームの方が圧倒的に有利なんですよね。なのでやはり少しでも競るためには石をできるだけ溜めて溜めて、うんはい、相手のミスを少しでも誘発しやすいような状況を作りたいです。はい、小野寺の2投目少し外でしたね。そうですね、こういうミスをしてしまうとちょっと相手のペースにどんどんはまってしまいますよね。せっかくラストロック持ってますんでね、はい、うまくセンター開けながら自分たちの位置残して、うん、本当はコントロールしたいですよね、はい。まあ、先ほど星田さんがその混んだ方がこうあのチーム荻原にとってはいいという話がありましたが、はい、やはりどうですかその、チーム AD、まあ、いわゆる格上のチームにとってやっぱそういうことになってくるとミスがしやすいということもありますか。やはり前に石が溜まったりですとか、うん、ハウスの中に石がいくつか溜まったりするとやはり当てるポイントっていうのがすごく通常よりも若干シビアになる、はい、うん、そのポイントが例えば普通だったらこの10センチ幅のどこかに当たればいいよっていうものが例えば4センチ幅になっているとやっぱりより精度が高くなる、はい、その当然精度が高いチームはそれを狙ってくるんですけど、うん、ただいくら精度が高いって言っても 100% そこに当たるとは限らないので、はい、やはりごちゃごちゃした方が展開的にはいろんなことが起こりやすいかなっていうのはカーリングの中ではあります。まあ、ですから昨日のその夜の試合なんかはそういった展開をお互いが試合やってという形なんですね。そうですね、あとはそういうごちゃごちゃしたゲームが好きなのかどうなのかっていうのがスキップにもって変わるんですよね、うん、はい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 、やっぱそういったスキップもいたりするんですか。そうですね、やっぱりそういう組んでいくとこ流れが好きだよっていうスキップもいますし、うん、小木原君特にそうなんですよね。小木原君は比較的石溜める展開どうやったらどこに動かしてっていうのはイメージとして持ってる選手なので、はい、そういう風に持ち込むとチャンスは1回あるかな、はい、そんなに多くチャンス来ないと思うんです絶対に、うん、なのでこの今高校持ってる時に8エンドのうちに1回、はい、もしくは2回チャンスがあれば、うん、そこのところでなんとか2点取れれば可能性あるんじゃないのかなとは思います。はい、ここはヘミが前を切っていきました。このヘミアミュ、はい、ヘミアユム16歳、はい、そうですね、彼ジュニアの選手ですからね、はい、若いですね。2003年生まれ2003年です。はい、2003年ってあれですよね、2000年問題が終わってもう3年経ってる最近のことじゃないですか。はい、つい最近です。あれですよね、日韓のワールドカップの次の年ですよ、サッカーのね。そうですよね、日韓のワールドカップつい最近じゃないですか。だってで彼まだ生まれてませんから。まあ、チームカナイの女子のチームカナイのメンバーもそうなんですけど、うん、そういう若い世代がやはりこういう国際大会に出るって、はい、うん、海外の選手とこういう試合を組むっていうのは、うん、やっぱりものすごく財産になるでしょうね、うん、経験になると思います、はい、ただそれだけやっぱりジュニアももう確実に成長して伸びてきてますよね。そうですね、そういう意味ではこういうところに出て堂々とプレーできる、うん、まあ、一昔前はやっぱりジュニアとの差がやっぱり大きかったので、はい、
なかなか、まあ、ジュニアなんか出てもそんなにねっていうようなことがあったんですけど、うん、やはりこうやっと英美くんもそうですけど、はい、こういう場所に出ても浸透対等にゲームできるプレーができるっていう選手が現れてくるっていうのはやっぱりいいことですよね、はい、もう本当に早い段階でこういった世界の舞台をたくさん踏むということが大事ですから。そうですね、特に今回カナダのチーム、カルバートのチームは世界ジュニア優勝しているチームですし、はい、そういうステップをきちんと踏んで、うん、国際大会に出てきてる、で世界選手権を目指すっていうチームがどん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 増えてくる、日本でも増えてくればすごくいいかなと思います ね、うん、ね。確かにトップのチームがこう強いというのもいいんですけれども、まあ、当然そこにはまあ世代交代とか、はい、もう時代の流れというのは来ますから。そうです ね、いつまでもそのチームが強いわけではありませんし、うん、その選手がいつまで、ね、どのくらい活躍できるかというのはあまり考えられませんから、はい、そういう意味では次から次にそういうトップ選手を輩出しなきゃいけないというのはやっぱりこの日本のやるべき宿題なのかなというふうにも思いますし、はい、そうですね、そういう宿題をこういう大会で使いながら一つ一つクリアしていくというのも大切なことだと思います、はい。うん、まあ、あの先ほどの試合の実況解説ではないんですけれども、まあ、こういう大会では本当いっぱい失敗できますよね。そうですね、これは本当に優勝したからどこかに出られる、まあ、大きな賞金が取れるというのは当然なんですけど、はい、何か、まあ、予選で終わってこれから先も二度と大会がないわけではありませんので、はい、できるだけチャレンジをする、うん、チャレンジをするというのはすごく重要だと思います。ですから、まあ、日本勢にとっては、まあ、あの日本選手権はこの先にありまして、もうすでにあの出場権を掴んでいるチームはそこに向けて、はい、あるいはまだ切符を掴んでいないチームはその地区予選というのが、ね、はいはい、ということにはなってきますから、そこに向けての大会ということにはなってきます、はい。さあ先行のチームエディンはサードのオスカー・エリクソンが投球を続けています。これが2投目、センターガードですね、はい、もう徹底的にセンターで、ね、はい、置き続けてそれを払い続けているチーム荻原という形になっています。あのチーム荻原もダブルは狙ってるんですけどね。そうですね、なかなかうまくいかないですね。うん、ただ今これで少し見えたんですよね、はい、ガードの位置がちょっと曲がりきりましたので、はい、なので見えてるのであまり速くないテイクウェイトで前をかわして中の石を下げようと、うん、でなおかつ投げた石はできたら黄色の裏あたりで止まっ てくれるといいかなと、はい。チーム荻原サードは大沢直文です。ここでスイープを始めて当てて赤のストーンは出ました。黄色は残したいがどうか。残りましたかね。そうですね、かかったかもしれない。あ、いや出てますね。あ、出てますか、うん、あ、わずかに出ているいうふうにこの天井カメラが見えます。まあ、ただしっかりセンターのね、中心の石は出しましたから。そうですね、ただまだセンターカード残っているので、はい、その裏に、うん、1個入れようかな。今度はガードにの裏にしっかり隠して1個入れると思います、はい。スキップのニクラス・エディンです。このニクラス・エディンも2004年の世界のジュニアチャンピオンに輝いています。まあ、ですからニクラス・エディンも本当息の長い活躍してますね。そのも世界のトップランクですから ね一番本当にトップオブザトップでプレーし続けているってすごいですよね、はい、やっぱり。まあ、この大会も4年ぶりということでこの日本に来てくれました、はい、本当に彼のプレーがこの日本で見られるっていうのは私たちは本当に正直なことで、私は本当個人的に言うと幸せですね。ワクワクしますし、で本当にこの間本当につい最近行われたヨーロッパ選手権で優勝してヨーロッパ1、はい、掴んだチームですからね。さあこれも中央持ってきた、いいですね、ぴったりです。隠れました。さあ続いてチーム荻原はスキップ荻原亮です。前の黄色赤をかわしてできるだけ厚くナンバーワンの赤に当てて赤を少し後ろに下げたいと、はい、なのでドロー、あ、少しちょっと見えてますね、若干見えてますか、はい、ですので先ほどは外にロールって言ったんですけど、ロールさせないでその場にとどまるようなショット、うん、はい、で赤の石を比較的まっすぐ後ろに置く、そういうショットを選択しました。これもウェイトと曲がり方、前にも石ありますし、うん、速すぎると曲がってこないので、はい、これも非常にシビアなショットですね。帽子がトレードマークの荻原亮。
ちょっと曲がってますね。もうスイープして、初めからスイープして、前の石かわせるか、どうだ、当たりました。どうしますかね、単純にガードするか、はい、ヒットロールで止めるか。そうですね、それ押されるんじゃないって話はしてますね、はい。なので押されてもいいところ、うん、ナチュラルに一つガードするかもしれませんね、はい。そうですね、もうチームエディにとってはここはもう1点スチールするという考えにはなってるんですか。1点スチールできればいいかな。あ、まだできればいいかなっていう、はい、うん、ラストロック持ってるのはあくまでチームオギャラなんで、はい、オギャラ君なんで、うん、まあ、オギャラ君がどういうショット決めてくるかによって点数取れる取れないは決まってきますから、うん、まあ、自分たちがスチールできる形は作っておこうと。ただまあこの状態ですとほぼチーム荻原が取れても1点。そうですね、2点はちょっと厳しいかなっていう状況ですね、うん。さあチームエディン、グラスエディンの一投です。まあ、本当にこの4人ももうずっと、そうですね、2014-15 シーズンからね同じメンバーで、あ、いや、ちょっとポジメンバーは若干変わってるかと思いますけど、はい、ただ変わってもきちんと勝ち続けているっていうのはすごいですよね。すごいですね、やっぱり本当に。まだ見ている。少し早いんですかね。まだ見て。そのまま入っていった。ここでスイープした。近づいてくっつけてきました。これはこれですね、縦で積みましたね、うん。なのでちょっとこれもどうしようもないんで、反対側からドローして、ハウス狭いんですけど、狭いですね、あの真ん中の中心の後ろに丸々1個ちゃんと入れば1点取れますから、うん、無理では決してない。真ん中の後ろに丸々入る、はいはい、そうすれば黄色1点ということになります、はい。まあ、若干細かいミスがあってもこういったところで、まあ、相手の投げる幅を狭める、ね、そうですね、ミスの範囲っていうのが実はものすごく相手にとってプレッシャーのかかる範囲になっている。まだまだこれ大きく失敗するとワンツー赤っていう可能性ありますからね、はい、プレッシャーものすごくかかりますよ。荻原亮高校ラストショット、から見て左からちょっと止まってるんですけど、どこまで引っ張りますかね。スイープが続いている。どこまで持ってこれるか、どこまで持ってこれるか、持ってくる、ただ曲がって、ワンツーは黄色で赤ですかね、ナンバースリーかな、今の黄色が。ワンは決まり、ワンは赤。あ、かなり微妙な形ではあるんですが、エディンはツーじゃないって話をしてますけど、上から見ると2かなって気もする、なんとなく思えるんですけど、ちょっとまだ見ています。メジャー入れますか、いきますかね、メジャー入れてもいい、はい、手は確認しましたね、小野寺君言いましたね、はい、なのでメジャー入れて確認すれば、エディンは2じゃないって話をしてたんですけど、あのこの大会は選手自ら、ね、メジャーを取りに行くという、うん、そうですね、はい。まあ、確かにポジション的に見るとどっち近いかな、上から見るとなんとなく赤の方が近いんじゃないのかなって気もするんですけど、はい、我々あのこの天井カメラの映像を今見てるんですけれども、確かに赤が若干近いかなっていう印象は受けるんですが、まあ、ここはチーム荻原がメジャーを要求した形になりました。まあ、チームエディンが1点スチールすることは確実になっています。そうですね、2点目ですね、はい、どっちかな。この映像を見てもこれよくあれです、テレビでよく見る映像ですよね。そうですね、アップにしていただきまして、はい、どっち近いかなっていうの、はい、今選手も見ていますが、エディンが早々と赤じゃない、赤じゃないって言ってたんで、ね、
意外とひょっとしたら赤の方が近いかもしれない。ただこれも案外心理戦なのかもしれない実際黄色が近いのかもしれないんですけど、おそらくそこはもうねチームエリンはもうそういった戦術といいましょうかね、はい、考えていると思いますので、さあまず黄色いストーン東京クロスから測ってこれよりか内に行っているかどうか、がっつりもありましたね赤ですね、はい、結構大きく振れましたねやはりねやはり赤が中に入っていたということで、はい、赤2点スチールになりました、はい、第1エンド点数が動いて2対0チームエリンがまず先手を取りました。このセンターの作り方ものすごくシンプルだったんですけど、はいはい、うまいですねやっぱり、まあ、当たり前なんですよね、うまいのは当たり前なんですけど、やはりこのあたりしっかり当たり前のプレーが当たり前にできてゲームを組み立てられているっていう、このくらいシンプルなことが普通にできるっていうのが強さなんでしょうねきっとね、はい、まあ、確かにチーム荻原にミスはあったんですけれども、まあ得てしてねそういったところでミスにお付き合いする場合もありますから、そうですね、そこをやっぱりしないというのがね、逆にもう相手が1回ミスしたらもう、はい、自分たちが点数の後なんで取れるかなっていう計算は入ってくると思います、はい、そして今度はハウスの中に入れてきました。ただ本当にもう今の一投を見ても無理しないという形がね、そうですね、見られますよね。このエンド相手に1点与えて次のエンドまた自分たちが2点取れればっていうゲームプランはできていると思いますし、なのでそういう意味ではただドローを置こうって言ったドローを置いた場所がティーラインのちゃんと前、はい、ここら辺もやっぱりきっちりしてますよね。あ、そうですね、ティーラインの前ですね。そしてここはコーナーガード置いてきます。あの大体5ブロックルールになってきて、まあ、定石の攻め方、その5投目までの定石の攻め方というのが、はい、先攻はもうセンターラインに3個置く、はいはい、で、後攻はコーナーに2つ置く、あるいはそのコーナーの縦1列という形が ね、まあ、大体そういう形がセオリーかなという形になってきました ね、 ね、ある程度点数を取るといういわゆるマニュアルではないですけど、はい、先行チームはこうやって点数を取る形を作りますよ、後攻チームだったらこう攻めますよっていうのは決まってるんですよね、うん、ただ、まあ、なかなかその通りにはいかないんですけど、ただ形としてはそれを作っておかないと全くもって点数取れない、うん、点数2点3点取りたいのにハウスの中いきなり突っ込んでたら取れませんよね、はい、っていうのと一緒なんですよね。ある程度やっちゃいけないこと、やっていいことは決まってるので、はい、そこのところをきちんと間違えないようにまずは組み立てていくと、はい、小野田の2投目前本当は前かわして、うん、あ、いいですね、センターガードを当たって払ってなるほどコーナーガードを2枚にすると、はいはいはい、そうするとセンター開けながらコーナーにも触れましたからね、これ良かったと思いますよ、まあ、いわゆるウィークショットそうですね、ですね、はい、なるほど、そういった手に出ましたか、うまくちょあれですね、よく言うおしゃれなショットですね、おしゃれですね、はい、いやもう小野寺選手自体がもう非常にスタイリッシュですから、そうですね、さあ少しセンターを外されたんですけど、もう一回置きますね、はい、ナンバーワンナンバーツー持ってますからね、ただ本当ここでミスしませんよね、もう絶対ここに置いてねっていうところ、うん、セカンドラスムスラノーです。前をかわして今のセンターカードをかわして中の石っていうのを今アクションを起こしてたんですけど、はい、うん、ちょっと難しくないですかね、まあ小原君多分このラインいけるだろうって判断して天美の一投目投げさせましたけど、うん、じーっと見ています。さあブラシでどうだどうだ、入った、中に当たる、流れていって、いいですね、この形、はい、悪くないと思いますよ、ただナンバーはまだ上がるんですよね、あ、そうですね、はい、ただセンターこれで開きました、開きました、
ただこのセンターライン上の手前のところにガードストーンこのようにございます、はい、きっちり裏入ったんでまずはハウスに近い方のガードが見えてるんですよね。そのガードを外して、はい、自分たちのシューターをナンバーワンのガードになるような位置でハウスの中で止めたいと。ラドーの2投目アウト。ああ手前の黄色に当たって赤が押された、うん、前引っかかりましたね、うん、この形になりました。ただ少し前は少し空いたのでこの後縦列のダブルテイクアウトがやりやすくなったっていうのもありますし、はい、でハウスの中にまた1個入ってきましたからね、うん、さあ天美の2投目です前の、この画面だと右側 D シート寄りの赤の縦列の塊の裏ですね。今のナンバーワンの赤に対してぴったりくっつくようなドローショット投げてきます、うん、グリーンショット先ほど1投目はいいショットを見せました。エミアユさあ赤を抜けてちょっと抜けてくる。これちょっと早いんですよね、うん、ちょっと外でした、うん、ただこれでワンツーですね。はい黄色ワンツーを作りました。おはい。ちょっとビッグショットになるかもしれません。今縦の黄色のコーナーガードからハウスの中を狙ってまず一つ出すと、はい、でそして跳ねた石でナンバーワンの黄色も出してしまおうかっていうような今アクションしてたんですけど、いやナンバーワンだけとりあえず取りゃいいんじゃねみたいな話が今投げ手側からあって、ナンバーワン見えてるんですね。ナンバーワン見えてますね、はい、前から行きますね。さあビッグショットになるか。ラスムスラの向かって当てる、うん、惜しい。少し角度がつきませんでした、うん、ただ投げた石がハウスの中にも入りましたから。入りましたね。4つですかこれで。小木原君これはちょっと石溜まりすぎてるんで、うん、早くワンツー作りたいですねやっぱりね、はい、ナンバーワンだけだとちょっと相当心元の辺ですね、はい、これは。まあ、今現段階ではそれが虎の子の石になってますから、うん、そうですね。チーム荻原はサード大沢直美。あちょっと早いっていうアクションを起こしますね、うん、指を上に上げていますがここでスイープ体勢取った。ちょっと曲がっているんでさあヘミ当てて開くウィックするような。そうですね、開けたい形。そうですね、結果的にいいところ入りましたね、はい、これでワンツーですか。はい、入りましたね、ワンツー、ね、これでワンツーですね、はい、あなるほど。見えてるところ、今入ってきた見えてるところに当ててダブルで飛ばしてしまおうか、はい、もしくはワンだけ直接抜こうか、うん、ああなるほど。今ナンバー2がどうも赤だと。あそうですね、赤ですね。赤なのでナンバー1叩くと、はいはいはい、1、2も出るよと冷静にエリン考えたんでまずナンバー1叩きます、うん、それで1、2を取ろう。はい、1、2とりあえずずっと取り続けていれば、うん、相手に2点ありませんからね、はい、ブラシは上がったままだがここで吐いて押す、うん、いいですね。確実に出していきました、まあ、その場で止まりましたから見えている状態にはなってますね。そうです、はい、そうですね。なので大木原君今の投げた石を叩いてその後画面向かって右側、D シート側ですね、はい、D シート側にロールをさせてダブルテイクアウト
を決めてそこにとどまらせようで縦列でワンツー作ろうと。うん、いわゆるナンバー2と1をもう出していこうと。そうですね。まあ、高校のここもチーム荻原ですけれども、いやでもこれ決まると結構大きなチャンスきますよ、うん、そうですよね。このエンドのキーショットになるかもしれません。序盤の鍵になってきます。大沢の2投目が吐く。ナデアも加わった。声が出て、あと、うーん、手前、この形になりました。まあ仕方がないですね、もうこれは。センターにも自分の黄色い石がガードとして残る形にもなっていますが、この表情、うん、そうですね、相手の黄色を出してしまうか、自分たちのが先にセンター放り込むか、はい、この胸元にバイキングのユニフォームをあしらったチームエリー、少しここは集まって話をします。チームエリーにとってもやはりここはちょっともうちょっとこう何とかしたいというか、何とかしたいというか、今これ実は大きなチャンス来ているので、うん、大きなチャンス来ているんだったらきちんと相手の石どう処理しようか、うん、いやそうではなくて処理しないでもっといい方法あるんじゃないっていうのを組みながらですね、これ、うん、この状況ではもう本当にこの石の通りのこう展開と見ていいですかね。そうですね、今のところはね、カマランドしますね。センターも先行の鉄則通り1回センター取りに来て、はい、センター取ってワンツースリーを黄色の裏にカマランドしてワンツースリー取りに来ますね、はい、さあここは先行ですけれども大きなチャンスを迎えています。ニクラセリン、2人でスイープしてやめた。微調整に入っている。黄色を越えれば、うん、少し当たった。はい、でもいいと思いますよ。これで縦のランバックが非常にやりづらくなった、はい、あのセンターの黄色を押しにくくなったんですよね、まあ、前を固める形になりました、はい。さあこれでどこを攻めてくるのか。ストーンはいくつか残っているのでいろんなチャンスはありそうかなと思うんですが、はい、うん、とはいえシビアですよね、うん、相当シビアですね。距離がありますよね、当てるにしても。そうですね、ちょっと狭いんですけど 間抜いてナンバーワンを少し処理してナンバーツーにロールさせようか。ただ間結構狭いんですよね、はい、狭いので上戸が結構難しいんですよ。
そこに投げるとすれば、はい、どこから入ってくる感じなんですか。このいや、そのもうその前ですね。その前、その前、はい、その前の空いてるところですね、うん、この赤と赤の間です ね、そうですね、はい、ハウスの手前の方に溜まっている赤と赤の間を抜けて、うん、ナンバーワンの赤取りに行きますね。で、当たった後投げた黄色が画面向かって左側 DC と側の赤に当たって跳ねてそこで止まると、うん、でそこでワンナンバーワン取れるかなと、うんうんうん、ここは対面でコミュニケーションを取りました。荻原の1投目、ここ決めるとまだまだチャンスが出てきます。そうですね、逆にここ決めた後エディンたちが、エディさんたちが何をするのかっていうのはちょっと見てみたいですよね。ですね、はい、来てるか、声が出る、ギリギリ抜けた、赤です、うまく当てた、決まりましたね。決まりました、縦列の関係にはなって、ナンバーワンが黄色、ナンバーツーが赤ですか、はい、なのでワンスリーも出ましたね。これでね、ここでナンバーワン取れましたね、はい、じゃあエイリン、チームエイリンは何をするのか、ドローしとくのか打つのか、うん、ドローしてドローその裏に今ドローすればいいんじゃないって話も今してたんですけど、はい、エイリンはこう前の石を使ってみたいな、うん、前から狙うか直接狙うか、あーなるほど、なるほど、一番、はい、一番前の赤から狙うんですけど、はい、まあ結構早いし来ると思います、はい、これでまず前の赤から後ろに飛ばすと、でまず最初にナンバー3の黄色に当てて、その後3の黄色がナンバー1の方向に飛んで、はい、2つとも黄色出してしまうと、なおかつ投げた、ちょうどこれから投げる赤ですね、はい、投げる赤が画面センターの方に中央の方に戻ってきますので、はいはい、戻ってきてそこの赤に当たってまっすぐ後ろに下がってボタン近辺に飛ばるんじゃないかと、えもう見ればわかるという形ですかね。やってもらいましょう、はい、さあニクラスエディの2投目になります。まずはただファーストチョイスからするとランバックで後ろの黄色2個出す、はい、それが重要になってきます。ニクラスエディ先行ラストショット、手前の赤に当ててからちょっと外なんですかね、あー、うん、一つだけナンバー3が出ました。さあこれで2点チャンスが出ました。2点目のドローですね。今赤石見てますけれども、ヒットしてナンバーワンになるんだったら、うん、ドローのラインがちょっと難しいので、はい、ヒットしようかっていうことだと思います、うん、まあ今投げあヒットロールでもドローはあるしドローを投げられるし、そうですね、ヒットロールでもいいかと思いますし、今の DC と側画面だと左側ですか、はい、左側の下叩いてもいいし、うん、あそうですね、ナンバー2の2 を叩いて、ただ2叩いただけだと3が赤のところ、ね、そうなんですよね、どっちが近いからになってくるんで、うん、やっぱり内側に少しロールしなきゃいけない、はい、2を狙ってのヒットロール、これが決まれば右からのドローも悪くないような気はするんですけどね、少しやっぱりセンターが固まりすぎてるんで、うん、引っ張られるとちょっとあそこ入っていかないから、はい、ただ内側にちょっとロールしたいんですけど、これも内側も少し混んでるんですよね。まずは同点にすることができるかチーム荻原、荻原亮の高校第2エンドラストショット、ライン来てるか、スイーパーが打ってちょっとまだ外なんですけどね、当ててうーん止まった、ただ どっちだ、あ黄色かもしれないですね、そうですね、
ワンは黄色決まりました。今ツーを見ています。ツーを見て黄色になりましたね。黄色ですかね、はい。うまく決めまして2対2の同点になりました。まあ、その間にはとどまったんですけれども、うん、そうですね、ちょっと動いた分だけ、そうですね、中入りましたね、よかったですね。本当にわずかでしたね。わずかでしたね、はい、ギリギリの差でした、はい。ただ、まあ、荻原がここで2点取りましたね、うん、よかったと思います。かなり苦しみはしたんですけれども、まあ、ちょっとチームエリンの方もね、手前に当てたりはしましたから、そこをうまくね攻撃に転じて点取りました ね、 ね。さあこれから第3エンド、今度はチームエリンが後攻ということになります。ここでチームエリンは初めて後攻回ってきましたからね、はい、どういう攻めするか楽しみですね、はい、楽しみですね。さあまずは先攻のチーム荻原、小野寺の1投目です。荻原はハウスの手前にブラッシュを刺しています。出していたところに行きました、うん、ハウス近いところいいですね、はい、コーナーガードきます。今度は先攻後攻変わってというところ、クリストファーサンドブレス、チームエディンは、ラスムス・ラノーが24歳、オスカー・エリクソンが27歳、このリードのサンドウレンが29歳、エリンが33歳という年齢です。若いですよ ね、 まだそうですね、全体的には非常に若い世代なんですけど、もうカーリングの経験値においてはもうズバ抜けたものを持ってますからね。経験値もそうですし戦力もそうですし、うん、まあ、なんといってもピョンチャンオリンピック銀メダルというのがオリンピック勝ってないんですよね。そうなんですよ ね、 ね、世界選手権では本当に4回優勝してるんですけど、はいはい、男子はカナダもなかなかオリンピック優勝できなかったんですよね。なのでそういう意味ではやっぱりオリンピックっていうものは何か特別なものがあるのかもしれませんし、そこにかけてくるチームの国を代表してかけてくるの、それに対して思い意気込みだとか思いっていうのは非常に強いのがやっぱりオリンピックなのかな、特別感は相当あるかなと思います。特にピョンチャンの時はカナダ勢はかなり不振でしたよね。そうですね、ちょっと珍しかったですね。なかなかああいうカナダ代表男子は特に本当にものすごくいいチーム、メダル取れるんじゃないかなって戦前私も思ってましたし、いいところまで行くだろうなっていう下馬評だったんですけど、はい、予選が上がれなかった、ね、まさかまさかの、まあ、上がれてしちゃいましたから、もうメダルは取れなかったですからね、男女ともに。まあ、そのあたりでまたね、2022年はアジアでオリンピックが行われる、北京で行われますので、そうですね、カナダは本当に巻き返しのオリンピックということになってきます。さあここはヘンミの1投目、センターに2つ石を置きました。この間ですか。そうですね、ただちょっと広いんですよね、広いので後ろまで引っ張って、うん、中途半端のところ止めないで、そうですね、ここで少しセンターいじりますかね。チームエディはご覧のようにコーナーに2つ縦ラインを置きました。コーナーのところの石も縦にしっかり並んでますよ ね、 ね、コーナーガード本当に、ね、正しいコーナーガードの使い方ですよね。今大会放送でよく、ね、ご覧になっている方いらっしゃるんですけれども、なかなかそのコーナーカード使えないという展開多いですよね。そうなんですよね、なかなか作っても一人ぼっちのままそのエンド終わっちゃうっていうのがありますからね。本当に見事なところに置いています。そしてセンターにちょっと見えてるか。そうですね、ちょっと顔出しますね、はい、ただこれもしっかり後ろ行かないと
後ろに跳ねてしまう可能性ありますからね。なので当てるポイントやっぱりこれ前もガードありますから、はい、少し難しいところですよね。角度をつけて赤を外に出していきたいところ、ヘンミの2投目になります。内側出たんですかね。うん、初めからスイープしている。このスイープはずっと強く続いているが、荻原の声に応えて引っ張って、おー、かわした、うん、かわした、赤に向かった、あー、ナイス、これはいいですね。後ろに押しました。これでティーラインの前、そして赤のバックストーンにも使える形に、はい、できました、うん、これはいい形ですね。かなりチーム荻原がこうリズムに乗ってきている感じもしますね、うん、いいショットから、ね、出始めましたね、はい、さあここでチームエリンがどうしてくるか。少しここは2人で話します。そうですね、まずまあ今投げた黄色を押される可能性があるから、はい、まあ、そこはそこで見といて、うん、後ろの石をまず少し処理しておいて、跳ねた後いろんなことが考えられるんですよね、はい、どこに当たる、ここに当たるっていうことがあるので、うん、エディたちもエディもエディさんたちも自分たちが処理したときに当たってしまうのがちょっと嫌なので、はい、それを少し考えながら後ろの石を少し散らして、うん、自分たちの石をハウスの中に残そうか、いやそうではなくてもう今入ってきた石を実際まで前から前のストーンを使ってずらそうか、方針は決まったようですが、そうですね、ナンバー3のハウスの中心の後ろ側にある黄色の位置を少しずらしますかね、はい、そうすると自分たちがまあナンバー3で持っておく、そうですね、2、3を持っておくとですね、1、2、あ、1、3、4か、あ、そうですね、1ですね、1がまだ赤になってます。オスカー・エリクソン、失礼、ここはラノの2投目ですね。セカンドの2投目、初めからスイープしてガードは超えた、あギリギリ、あ、舐めたか、いや、大丈夫です、はい、大丈夫だと思います、行きましたね、はい、はい、ここでワンツーですか、一応今黄色ワンツーもしくはワンスリーですね、うん、黄色ギリギリでしたね、あ、ワンツーかな、そうですね、ちょっと黄色のところが青見えてるかなという、うんうん、だんだんとこのセンターがちっちゃくなってきました。そうですね、こういう状況の私ハウスが狭くなるっていう言い方をするんですけど、もう得点を取るスペースがどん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 エリア的に小さくなってくる、うん、こういうゲームの展開は面白いですね。で、小原君は今の石にフリーズしてしまいたいですね、はい、ぴったり正面でくっつけてしまう。まだ両チーム4投ずつ残っています。さあまずは大沢の1投目、ここは小野寺がスイープして、その少し先にエミがスイープをする、伸ばしてくる、伸ばしてくる、伸ばして、うん、手前の黄色に当たります。さあかなりまた石が混む展開にはなってますが、ただここで今1個ミス出ましたからね、はい、ここダブルテイクアウト、あまり速くないウエイトで下げてロールしてっていうちょっとおしゃれなショット見られるかもしれませんね。ガード越えたい、黄色
少し逆に飛びました。いや、いいんじゃないですかね。はい、はい、本当はそこで止めたかったんですけどね。もう一回、そうですね、もう一回狙いますから。これは開きましたからね。そうですね、はい、本当はそこで止めてナンバー3の黄色をいつでも狙えるよっていう状況を作りたかったんですけど、うん、逆にここでこの真ん中を取れるとかなり強力な石になります。さあ、微調整ができるか大沢。これはちょっと早そうな雰囲気あるんですけどね。ただ早い分に関してはいいかと思います。とにかく前を2つ、前をしっかりかわして、はい、いいと思いますよ。超える。いや、あー、次の赤に当たった。あー、まあでも悪くないかな。3、4という形ではありますが、現状、うん、この黄色の処理の仕方がナンバー3の黄色の処理の仕方がちょっと難しくなりましたね、これで。今少し4人が集まりました。そうなんですよね、今この黄色に当たったことによって、はい、前の赤と黄色がくっついて、絶対に残るような、黄色が絶対に残るような位置関係になってしまったんですね、うん、今ね、うん、なのでそれを先にやってしまって動かそうか、いや、そうではなくてあれを押されても、はい、黄色がナンバーワンにならないようなところに石、ストーンを先に放り込もうか、うん、ただ見てるのは、うん、この石の動き方なんですよね。今ほぼチームには赤を当てて黄色を少し動かしてっていうことをちょっとイメージしてますよね、うん、はい。もう後ろのその黄色、赤、赤の3つのストーンですね。これをまあばらけさせれば、そうですね、やっぱりバックストーン、ある、うん、自分たちがワンツーなんですけど、はい、やはり形はもうほぼ良くないとワンツーなんだけど、これがやっぱりティーラインの後ろっていうことなんですね。なのでこの辺の見切りはものすごく早いですね。少しなんか取っとこうかなとか、じゃああれガードしてなんとかしようかなっていう気さらさらないですからね。エリクソンの2投目、ちょっと外なんですかね。スイープはせずそのまま向かって、うわっと、今ちょっと赤に当たったんですね。で、薄かったですね、うん、いや、これはあ、そうですね、今小柳君ブラシさしてるところに詰めるとこれはちょっと大きなチャンス来るかもしれませんね。そうですよね、はい、もう完全にボタンでの攻防になってきました。そうですね、狭いところですね。いや、珍しくこの、まあ、チームエディにとって大きなミスに、そうですね、なりましたね、はい、ここチャンスです。ここものすごく大きいチャンスですよ。これ大きいですね。これ同点に追いついた直後の先行で、さあこの幅を取りました。どうしてますか今の縦、あの生ワンの黄色に縦に並んでもいいと思います。縦、はい、うん、縦に並んでもいいですし、センターライン側に斜めにピタってくっついても、はい、うん、そうすると今度反対側の高いところにある黄色ですか、はい、あ、ごめんなさい、赤ですね、はい、フォーフトに引っかかってる、うん、ナンバーいくつかは 1,2,3,4,5 かな、5の赤を押されてもナンバーワンにならないっていう可能性ありますから、はい、うん、もう中を固めればもうそこの石しか、ね、うん、チームに使えませんからね。そうですね、残りの投球数考えて少し深いところまでハウスの中心まで来てもいいかもしれません、はい。荻原の1投目、さあ、スイープをしてガードは越えてきそう、曲がって中央に来る、来てボタン付近には来ました。いや、うん、これあと2投ですよね、はい、うん、そうですね、斜めに1回やっとこうか、そうすると
ナンバーワンの黄色のみ、黄色はナンバーワンしか残らない形ができるかもしれない、はい、あとの石はちょっと今後ろ、そうですね、後ろの方の8フィートのところ、うん、白と緑の縁のところにあるんですけど、あれよりも中にいくつか石が、赤の石があるので、まあ、状況的にはちょっと虎の子のワンになってしまう可能性があると、うん、そうするとギャラ君次の一投っていうのは相当シビアな石になる可能性があるので、はい、それを逆にやらせるために一つここで、そうですね、これ斜めに押し込むかもしれない、うん、もうこの時点でもしくはナンバーワン、黄色をこのフォーフトのエリアから全て外に出してしまうかもしれない、うん、真ん中の青い部分から外に出してしまうかもしれないっていう形作るかもしれませんね、うん、まあ、今真ん中にというふうに僕言ったんですけれども、ちょっと後ろの石が動いたんですよね。そうなんですよ ね、なのでですから抜けるポイントがあるんですよ、ね、できたんですよね、はい、ですからもう持田さんは止まった瞬間うーんと、ね、うん、そうなんですよ、言葉を発せられました。あれが全部きれいに縦列斜めになってるといい、縦列が斜めに直線上になってるといいんですけど、逃げる隙間ができたといった形で、さあ平瀬にちょっと外ですかね、フラッシュ開かない、そのまま流れて赤、いや、まあ、でもこれも形的に悪くないですよ、うん、そうですね、うん、ですから以前のナンバーワンがヌーソロン抜けていきましたからね。そうですね、悪くないと思います。ただ荻原君これドローを右から投げれるんで、あ、この画面の左側、はい、B シート側から投げれるんですよね、はい、でそうですね、今ポンポンって言いましたけど、そナンバーワン、ツー、スリーかな、スリーの赤の前にフリーズ、そうですね、うん、動かさなくていいと思います。動かすとろくなことにならないと思うんでそこにぴったりフリーズすればいいと思います、はい、うんうん、真ん中にはいかなくていい、はい、あのこちらに放送席にモニターがあるんですけれども、はい、あのちょっとお客さんには見えないんですが、こちらで持田さんがいろいろな、このね、パターンですね、うん、ちょっと指で指していただいてるんですけど、うん、結構あるんですね、どうしようかというのは何種類か、ね、まずはナンバーワンにコーナーフリーズっていうのもあれだと思うんです。見えるところにぺったりくっつけとくっていうのもありだと思います。そうすると絶対後ろバックストーンは積んでるんで、うん、そっちにしか飛びませんから、はい、最後エディさんたちは反対側から投げてドローで1点、ドロー1点取れるかな、どうかな、ドローですか、うん、しかないかな、うん、っていう感じだと思います、うん、もしくはナンバースリーに対してやっぱりフリーズ、はい、一番最初に持田さんがおっしゃる、そうですね、この画面だと右側、はい、B シート側から T ラインのちょっと後ろにある赤に対してフリーズをする、もう一つが、難しい、まあ、チームオギャラからすると多分パターン的に私はこの2つしかないと思うんです、はい、なのでこれどのパターンにしても私たちのワクワクはこの後エディンさんが何を投げるのか、何をやってくるのか、そうなんですよ、それをやれる力があるチーム、その効力を止めたいチーム荻原、そうですよね、これこうなったらこうなるんじゃないっていうアイデアの部分なんですよ、それイメージが持てる方が、うん、もうちょっと、うん、投げ手側に来てちょっとイメージが何かあるのかもしれませんね、まあ、うん、それか少し修正を加えたか、さあ荻原亮大事な一投、ただ微調整に変わっている、ガードは越える、手前の赤に当たりそう、あー跳ねちゃなんなん、あー後ろと後ろと前が、はい、後ろと前今投げた黄色と、はい、後ろの黄赤ですね、はい、どっちがナンバー3なのかによって多分3、4かな、4なのかによってちょっといろんな作戦のチョイスが変わると思います、これ今見てます、はい、ナンバーワンは黄色だと思います、黄色ですね、はい、おそらく、ただ、はい、
そのナンバー3、ナンバー4で変わるというのは結局この後ろの後ろを生かすのかどうなのかっていうのか、はい、あれがナンバー4だったりすると、あナンバー5、1、2、3、4、5か、うん、ナンバー5とかだったりするともうもろともなくしてもいいよ、はい、うん、そうですね、うん、ただそうじゃないんだったら点数取るんだったらどうする、前の黄色からですねやっぱりね、前の手前ハウス手前の黄色から、はい、前の黄色ハウスに入ってないギリギリのところの黄色をまっすぐ後ろに押すと、押すで赤に、ファーストチョイスはナンバーワン、ナンバーワン、ナンバーツーかな、ナンバーツーの赤に当てて、はい、当てて最初に飛んでくる黄色が、BC 動画に逃げていくと、うん、で赤当たりますと、赤が一緒にくっついてる黄色に飛ぶと、はい、で黄色は後ろの斜め後ろにある黄色もろとも一緒になくなっていくと、そうすると 1、2、3、3点取れると、うん、これは見ものです。もしくは今エディさんたち見てたのが、その前の黄色に黄色飛ばしてそのハウスのフォーフトのところに引っかかってる黄色に当たった場合はちょっとイメージしてましたね、こうなったらこうなるよ、今そうです、今これ見てますよね、うん、まあ、そこに当たる可能性も十分ありますからね。そうですね、そうすると黄色が斜めにナンバー2の赤の方飛んでくるんですよね、その時にアクションで黄色が後ろ逃げていくのかどうなのか、ただいずれにしても当たる角度がちょっと違ってきますから、速いウェイとなるは間違いないかなとは思います。さあただまだまだ指示を出している、それを見ているニクラス・エディン、この表情いいですね、かっこいいですね、かっこいいですね。さあ投げます、ラストショット、石に当たってから当たる、あうまい、逃げた、黄色が逃げました、赤に点、うまい、ワールドクラスを見せました、場内大きな拍手です。黄色だけ動かしました、うまいですね、黄色に当てて、はい、その後黄色アクションを起こして、うん、ワンツーですから、あのケアもしっかりしてそこに当てて黄色だけ出したという形ですよね。なので荻原君の中にあのショットのイメージがあったのかどうなのかっていうので、これはもうこれは仕方がない部分なんですよね、はい、経験則の部分なんで、うん、次これあるかもしれないから気をつけようねっていうのがここでインプットされたっていうことになるかもしれません、ひょっとしたら。いやでもうまかったですね、黄色だけ動かしました、チーム高校で2点を取りました、第3エンドでした。いや本当に我々の期待通りにショットを見せてくれますね、すごいですね、かっこいいですねもうかっこいいよ、今日は何回言うんだろうっていうね、本当そうですね、ショットを披露してくれました。でちゃんと2点取った後ドローをティーライン上に決めるとドンピシャ、おしゃれですね、まさにイッツクールですね、本当そうですね、まあ、確かに本当に日本選手権ももうレベルの高い大会なんですけれども、はい、こういった本当ワールドクラスのチームがこう来日してきてこういった大会をねプレーを見せてくれるっていうのも本当にこのワールドカーリングツアーの醍醐味ですよね、だと思います。あとはこれ今大会中にコンサトーレがチームユータ松村がエディン、はい、チームエディンと当たって2戦勝ってるんですよね、はい、なのでそうするとこの後日本選手権を目指して出てくるチームっていうのはこれ一つの物差しになるんですよ。やっぱりこのチームエディンといいゲームできないとコンサトーレにも当然いいゲームできないよと、はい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 、やっぱりコンサトーレに勝ちたいんだったら、うん、チームユータ松村に勝ちたいんだったらやはり最低でもこのチームエディンといいゲーム互角以上のゲームしないとダメだよねっていうのが一つの指標になってくるから、はい、これはちょっとチームオギャラからするとこの後予選会議で日本選手権目指してくると思うんですけど、うん、はい、一ついいなんていうんですかね、イメージができるのかもしれません、まあ、仮想チーム、まあ、コンサドーレとは言いませんけれども、うん、まあ、それの同じような力ということで、ね、比較するとそうですね、レベル的にはやっぱり最低でもこれくらいないとダメなんだよ、うん、っていうことでしょうね、はい、まあ、チーム荻原は昨年も、ね、この大会、まあ、決勝トーナメントまで進んで、はい、まあ、今シーズンは
この今回の大会はそれ以上の成績というのを目標にしているみたいですけども、まあ、本当に去年もね、チームシュスターですよね。あ、そうですね、ギリギリまで追い込んだっていうゲームありましたね。最後の一投までもう任すんじゃないかというようなプレーを続けました。まあ、そのプレーね、試合もご記憶ある方たくさんおられると思いますけれども、まあ、本当にチーム荻原ももう日本選手権でもね、幾多も好成績も残していますし、そうですね、ただ本当に今年作った彼は新しいチームですからね、これ、はい、そうですね、エリアも変わって本当にゼロからどんな風になるんだろうっていうような組み立て、チームの組み立てですよね、そういう意味では。まあ、今大会ではリードに小野寺浩太、セカンドにヘビアリ、サードに大沢直樹、そしてフォースキップ荻原亮というメンバーで来ています。ちょっとウェイトが、短いですね。やはり今まで使ってなかったラインをこれ実は使ったんですよね、はい、そういう意味では、ちょっとイマイチでしたね。今のは黄色の後ろに隠しそうという、はい、そうですね。なのでここエディさんたちはもう一個中入れてきますね、はい、セカンドのラスムス・ラノーです。ここでセンターに3つエディンのブラシを刺しているところ、いいですね、きっちり縦列センターガードですねでまた距離感も本当にほどなくついてますよね。文句なしですね、本当に。今ハウスの中にあるナンバーワンが強固に守られているという、なのでこれはもう仕方がないので前から壊しに来ます、はい、うっと危ない、まあ、今黄色に当たって黄色跳ねても良かったですけどね。なるほどなるほど、ただ逆に変なところに当たるとまたそれが赤に戻ってきてしまう、はい、センターが赤のストーンがセンターに戻ってきてしまうっていう可能性もあったので、うん、まあ一つずつ丁寧にでしょうね、やっぱり。そうですよね、ここは先行のチームエディンなんですけれども、ただその先手の有利さを生かしてこの第4位の試合を運んでいます。ここもセンターガード、うまいですね。まあ、今サードのオスカー・エリクソンが投げたんですが、本当にどの選手が投げてもそこにしっかり止めれる、投げられるというようなプレーを見せています、はい、ですから本当にどの選手もこう安定した高いレベルで維持しているわけです、ね、そうですね。さあ大沢、もう前の石を出す、2ついいです、ね、出しましたが、はい、ただ自分が投げた石は残りました。そうですね、そしていいか悪いかっていうと、うーんって感じですね。ここね、はい、よくこれも今大会見受けられるんですが、2つ出してはと思うんですけれども、そうなんですよ、自分の石が残っちゃうとね、そこにあんの俺の石じゃねえってやつですからねなのでその裏でセンターガードを取りますかね、はい、もう1回、結局ここを置かれるとまた一緒同じ状態、ね、はい、そうなんですよ、一緒なんですよね、ただやっぱり縦一直線に並んでいるわけですから、どうしても厚めに当てないとね、そうなんです、そうなんです、飛ばないですから。うん、いいですね、確実に置いてきました、エイソン。もうあと石3つです。大沢の2投目になります。で現在ハウスはこの状況、赤1つだけ、なんとか攻めたいんですけどね。そうですね、ちょっとこれで角度ついたんで、はい、もう1回黄色赤のダブルテイクアウトですね。ここでもう一度、はい、そうすると投げた石はセンターから外れて逃げていくと思います、はい、塩味がクリーンをしてちょっと薄いかな、
あーナイス、いいですね、これはいいですね。自分の石も若干ですが見えました、うん、これはいいですね、これはグッドショットです。はい、見事ダブルテイカード決めてきました。さあこれでまたナンバーワンを守りに行くという形になるか。そうですね、センターガードですね。はい、には近い方が極端に近くなくてもいいと思います。ただ遠すぎるとそれをかわしてナンバーワン取りに来る可能性、はい、先ほどからオギャラ君やってますからね、そのイメージは持ってると思いますから、はい、まあ、前かわしてその黄赤かわしてもナンバーワンのところに曲がってこないような位置で止めたいですね、うん、ただ近すぎると今度ダブルテイクアウトあったりしますし、縦のウェイトが重要になってきますが、サンドグレーンがスイープをしてハウスの手前、うん、いいですね。これだともしダブルアウトされダブルテイクアウトされても黄色の石はハウスの中入ってきませんから、はい、なるほどなるほど、はい、うん、そしたら今度左にこの画面左側 BC 戸側に縦2つ並んでる裏にドローをして、どうぞどうぞおギャラ君何するのかな、どうぞっていう状況にエディさんたちはしたいですよね。でしかももう得点に絡む可能性があるのは、まあ、まだ、ね、2投ありますけれども、うん、まあ、今持田さんの話からいくと1つしか残りにならないわけですからね、はい、そうですね。本当素晴らしいところに止めてきました。さあ荻原亮、両が1投速いウェイト2ついけるか、超えて1つ2つですが1個は残ります。あ、こうすると黄色の裏ですね、はい、裏でナンバーワンナンバー2取れる形を作りますかね。今投げた石が残ったんですよね、はい、あ、センター少しずらしておきますか。その心は、ですね、ごめんなさい、今の荻原君の止まった黄色の裏には、はい、入ってくる道がないんですよ。あ、そうかそうか、その手前の4つですね。そうなんですよ、これスタンドから見てるお客さん見るとその前に石あんじゃん、はい、今ね映像の方もじわーっと寄っていただいてますけれども、そうなんですね、ドローするにはその今のホグラインに近いところの D シートにあるの、うん、沿いにある黄色のストーンのところを通ってからじゃないといかないんですよね。相当幅ありますね、はい、なのでそれかわしてからでも絶対いかないんで、うん、ちょっとそれはないだろうと。なのでどっちかというとセンターはずれるんですけど、画面の真ん中付近縦列2つ、うん、その裏を取りに行きますね。逆に言うとエディさんたちが投げれないってことは小木原君たちも投げれないだろう、はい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 、使えないだろうそのラインってことで使えるラインを先に締めに来ます、うん、トップ8のとこ、緑と白の円があるんですけど外側から緑白ってある、はい、そのちょうど縁の辺で止まるとベストかな。縁の辺、はい、まあ、今のブラシのあたりでもいいと思います、はい、あまり深いと追っかけられて下げられてナンバーワン取られてしまうのでそれもさせないところ。ガード越えて越えて中に来る、そしてそのあーベリーグッドですね、持田さんがおっしゃっていたところに来ました、はい、これでかなり狭められましたね、はい、なので荻原君はこれ今ナンバーワンの石がちょっと前から見ると見えて厳しいですけど見えてることは見えてるんですね。そうですね、なのでそれを叩いてヒットステイすれば、うん、ステイでギリギリで少しでも外に当たると今入ってきた石がナンバーワンになりますので、うん、1点スチールになっちゃいますよね。狭いところガードストーン抜けて赤に当てられるかどうか。高校チーム荻原ラストショット、ちょっと広いんですかね。今しているクリアしている。
当てて残った、ナイス、残りました、黄色1点しのいでますね。うん、しのぎました。第4エンド終了、4対3、チームエディンリード。これから第5エンドはチームエディンが後攻ということになります。まあ、本当にチームエディンがいいところに置き続けて、そこをチーム荻原がなんとかしのいでという展開になってますが、そうですね、やらされているのは荻原君たちなんですが、はい、そこをうまくしのいでしのいで、うん、なんとかついていってる。そうですよね、うんうん、本当にゲーム壊さないでなんとかしようっていう思いは相当強いですよね、これ、うん、あのここまでの4エンド見てると、本当にいつ崩れても、ね、大きく離れてもおかしくないなというところをね、しぶとく食らいついて、うん、本当そうですね、うん、1点差になっています。さあこれから第5エンド、まあ、1点リードされての先行という形なんですが、はい、ここは第5エンドというのはチーム荻原にとってはどういうところ必要になってきますか。いやー、これでもう前きっちり置いてですね、はい、前きっちり置いてとにかく1点スチールして追いつきたい、うん、もうそれは相当あるでしょうね、はい、残るは4エンド、5、6、7、8ということになります。まあ、チームエディンから見てもね、あの第4エンドは1点取らせたという形になりましたから。そうですね、ですからこの第5エンドというのは複数点取ればかなり有利に試合を運べる展開になっています。そうですね、これカーリングでは一般的に自分たちが2点取って相手に1点取らせるっていうのは、勝つチームの定石なんですけどね、はい、そうするとどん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 点数が開いていく。なのでまさにその形に持ち込みたいですよね。今うまく相手に1点取らせたので、方向回ってきて今度は自分たちがしっかり2点取ろうと。ね、この辺りきっちりですよね、本当に狙ったところに置いてきました、はい、あの昨日このインターネットコースをご覧になった方、チームの試合をご覧になった方いらっしゃるかもしれませんけど、まあ、ああいった派手さもあれば、ね、本当にこういったまさに試合巧者です。本当にそうなんですよねどんな展開でも対応できるんですね、はい、何でもできるってすごいですよ、やっぱりすごいですよね、うん、今の本当ね、第4エンド見てても確かに、ね、自分たちがスチールできる可能性十分あったんですが、もう相手に1点取らせてもいいよっていうようなね。そうなんですよ、うん、この辺の要は判断が早いですよね、やっぱりね。で今これも投げ終わった後、投げる方に荻原君たちが投げ終わった時に自分たちの味方に、自分たちナンバーワンだからねってしっかり的確に伝えて、じゃあ自分たちがナンバーワンなら何しようかな、そこきちんと考えますよね、うん、ですから決してこう当然実力的にその世界のトップチームだけしかできないこともあるんだけれども、はい、だけれどももう本当に言ってみれば我々もできることもこのチームエディンからは受け取れるわけですね。そうですね、本当にものすごくシンプルなことを実はやってるんですよ、うんうん、その中でやっぱり学ばなくてはいけないこと、今の情報の伝達の方法なんかもしっかり本当に選手に分かりやすく、特に40メートル先で、うん、私も試合して分かったんですけど、うん、結構声がやっぱ伝わらないんですよね、はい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 、お客様の歓声であったり周りのイエスのコールだったり、うん、それぞれの会話なんかがあるのでちょっとやっぱ聞こえづらいと、うん、なのでより大きくジェスチャーでこれがナンバーワンだからねって分かるようなことができれば、うん、より味方の中でのコミュニケーション能力はどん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 高くなってくるし、はい、伝わるも伝わらないっていうことがやっぱり減ってくるかなっていうふうには思います、うん。まあ、ですからやはりこう、まあ、声というので伝達するのも当然なんですが、まあ、基本的にはこういったジェスチャーによって、まあ、その先の対面の選手に伝えるということが基本になっています。まあ、ですから我々も、まあ、そういったところでね、この放送席からでも次どういう指示を出してんだ、どういうところに投げるんだっていうのは分かるわけですから、まさにその通りです、ね、ですからまあ、確かに試合を見る上では石の、ね、ところを集中するんですけれども、うん、選手個々の、ね、表情だったり仕草だったり見ていると今どっちがいいのかな悪いのかなみたいなね、うん、今の投球がどうだったのかなっていうのが分かりやすいですよね。そうですね、本当にその辺はもう選手がちゃんと伝えてくれるんで、うん、私たちはそれを見て伝えてるだけですから ね本当に。ですから本当にその表情を見るだけでもカーリングっていうのが奥深く
高さ、あるいは、まあ、そういったところ、戦い方というのも、ね、分かってくると思いますので、そういうところも注目していただければというふうに思います。さあセンター戦に完全になりました。そうですね、ちょっともうこの形エディンさんたちは嫌なので前切りますね。はい、切れますか。あ、いいですね、はい、うん、かなり手前のガードストーンまっすぐ打っていきました。はい、ナンバーワンは赤になってます。ただ、まあ、まだここはストーンがありますのでチーム荻原は、まあ、そこを相手の石を減らしていくという形になるでしょうか。まあ、このエミが16歳、ね、本当に、まあ、先ほどのお話ありましたが、まあ、本当に、まあ、このカーリング人気もありますし、まあ、本当にこのジュニアの世代またはその下の世代というのが、ね、うん、どんどん出てきてほしいですよね。そうですね、昨日あたりも来られたお客さん、親子連れで来られたお客さんがいて、はい、ちょっとお話しし、夜かな、試合終わったとお話聞かせてもらったんですけど、うん、息子さんとか娘さんにもやっぱりカーリングやってもらいたいと、はい、いうことでちょっとカーリング体験したりだとか、ここのカルイザアイスパークに、はい、いわゆる体験会みたいなのに参加したりだとかっていうことで来られてる、うん、記憶来てるんですよなんて方お話聞くといらっしゃるんですよね、はい、なのでやっぱりそういうところ、やっぱりそれもカーリングを実際見て、うん、見て あの選手かっこいいなだとか、ああいう風になりたいなっていうところからのスタートですからね、うん、でその話昨日 、うん、してくれて、はい、あ、もうぜひぜひもういっぱいカーリングしようねなんて話したんですけど、うん、本当そういう感じでカーリングに触れる機会が少しでも多くなってもらえるといいな、うん、はい、まあ、当然見るのもすごく楽しいんですよね、はい、やっぱり見るのもすごくいいですけど、なかなか簡単にはできないんですけど ね本当に。ただやはり何かの機会で、あ、そうだそうだ、この間ここで試合してたここだよね、じゃあアイスパーク来てカーリングしてみようか、カーリングはどうせ行くしっていうような感じになってくれればすごく嬉しいです。うまいですね。もう単純に手前割るのかと思ったんですけど全然違いました。全く違いました、ね、いやー、ここで一気に攻めてきました。ですから本当にもう自分たちが主導権をとりあえず握りますよね。そうですね、で相手にやらせるの繰り返しですからね。もうここは一旦集まります。これちょっと処理は難しいですか。結局中全部今壊しに行くんですよ。壊しに行ってもセンターガードとバックストーンがある状況なんで、まあ、対処療法でしかないんですよ。今の形が崩れるだけ、はい、それしかちょっとないんですよね。ただそれでもやらざるを得ないかな、残りの石の数考えるとちょっともうやらなきゃダメなのかな。いや、サードの1投目、サードの1投目、今の松田さんの運というのはまだあるという、いや、少しもう少し石絡めながら、うん、センターの石を出すのではなくて、うん、ちょっと残しながら動かした方がいいんじゃないのかな、うん、あのいわゆるバックストーンにするような形、はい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 、いわゆる石が跳ねたとキャッチャー、うん、そこにドンって止まる、うん、当てて止まるキャッチャー的な役割をするような石を少し後ろにまとめてずらす、出すのではなくてずらして置いといた方がいいんじゃないのかな。ただ結局は何があるかというと自分で置いた黄色が結構邪魔なんですよね。あれがね結局、まあ、さらにこうバックガードになってる、ね、そうなんですよ、形になってますから、なんかエディンさんにまんまとはめられた中もありますよね。切って置いたら裏取られた、ね、そう本当そうですよね。ちょっと悪いです、私も油断をしてしまいました。さあ大沢、まずはあれですね、頭の黄色赤をずらしますかね、はい、当てて赤に使う、当てて、まあ悪くないと思います、うん、自分の石があそこに留まったことでその後1投狙いますからね、はい、ただ次はチームエディンです。
今のこのいわゆるナンバーワンナンバーツーが横に平たくなってる、要は横に広がってるんですけど、はい、それをこの縦列の関係性に変えてしまおうと。ほうほう。もしくはそう、もう一個入れようか、もう一個入れるのは私もありかなって思ったんですよ。そこに入れると完全に真ん中がもう固められますから、ね、そうですね。いずれあの黄色をそのまま放って、今小原君たちが投げた黄色を放っておくってわけにはいかないんですよね。あれやっぱりまっすぐ押されてしまうと結構強いナンバーワンになってしまいますから、なのでじゃあどうする。そうですね、何種類か方法ある中での最善ですね、ベストオブベストを今考えてますよね。ナンバー3の赤、ナンバー4の赤かな、あのハウスの抱負と青い円の縁にある赤をいずれにちょっと動かそうかなっていう風なイメージは持ってますよね、今何か。ですからもう本当にこう赤を固めようっていうのは、まあ、なんとなくわかるかなっていう。でもしそれを動かさないんだったらどうしようって言って、もう鼻鼻ガードしちゃったらどう？ほう、うん、そうですね、ガードしますね。今の黄色を使われないようにするためにガードを、はいはい、ガードを置いちゃおうか、うん、そうですね、ガードしておくとギャラ君たち次何するかな。一番分かりやすいところとりあえず消そうと。そうですね、これはものすごくシンプルですね、うん、基本に立ち返って前止めやいいんじゃ ねこういうところでね余計なことはしないですね、うん、いろいろ考えた末この結論には達したんですが、うん、いいと思いますよ、うん、ちょっと使えませんねやっぱりこれでは、うん、そうですね。そうするとちょっと今DC とガードラインはこれで完全にどうも消えてしまったかな、なくなってしまったかな、はい、うん、じゃあ今度 CC とガードライン、あ、これ BC とガードラインですね。この画面だと、モニターの画面だと、右側から、観客席側からだと左側ですね、はい、後ろの横に並んでいる2つの、あ、でもそうか、それだったらナンバーワンにならないと、ね、そうなんですよね。これどの角度で押しても石いくつか赤残りそうな雰囲気はあるんですよ、まあ、ですね、もし本当に散らすんだったら少し早い石を投げなきゃいけない、まあ、あとまだ3投ありますから、その3投でうまく崩してそして最後決めてという形にしたいんですが、その布石をまず打てるか、コミットの後ろの黄色は厄介ですね。そうなんですよね小原君たちにとって厄介な石になっちゃったんですよね、あれ自分たちの石なんだけどっていう、はい、なのでもう一回布石を置きますね。もう一回 DC 側から使いたい、使うための布石を置きます。自分たちがこの後使う石をここで置くと、はい、そうですね、というところは難しいという判断になりそうです。ただまだまだ何か見てる、あるいは置くところを後ろのガードストーンを組みながら、そうですね、ナンバーワンのコーナーフリーズ気味ですかね、まあ、ライン上に来てればぴったりくっつかなくてもいいと思います。はい、もう近づけてきますか。そうですね、この幅を取りました。大きく幅を取った荻原、投げるのは大沢です。短そうな雰囲気を、ヘビが入っている。あ、でもウエイトは悪くなさそうですよ。ただ前がですかね、止まっている赤、
回走に行きたいんですが、手前、ただ使えるところにはまあそうですね来たかな、まあ毎日があればなんとかなる可能性は少しでも残りますからね。さあチームエディンは残る3頭、そうなんですよね、はい、ヒーローしてナンバーワンあるよねと、ああ、うん、なるほど、それだったらあの黄色2つ2枚払っちゃおうかで、ダブルテイクアウトでなくしてしまうっていうのも一つの手段、うん、可能性としてあるよ。そうするとまあ赤石も中央センターに残る形にもなりますね。そうですね、ただ今エリクソンさんは今、はい、まあ、ダブルテイクしなくても今投げた石を叩いてセンターの方にロール、あの黄色の縦列の一番ハウスの一番前に入っている黄色ですね、センターのセンターライン上である黄色にフリーズしてもぴったりくっつけてもいいんじゃない、ロールして、そうするともうあの黄色使えないよね、でナンバーワンの方向に入ってくる場合もそれで消えるじゃんっていうようなアクションを起こしてましたね今、うん、ここは4人集まりました。いやもう少しそれでも大きい何かなんか考えてそうですよね。しきりに赤の3つのところもブラシを刺しています。今全ての可能性を考えてますよ ね, すね。この後黄色のストーンは何をすればどうなるのかな、うん、先に中、うん、取りますかね、もうちょっと深い、要はギューってハウス狭くしますかね、はい、まあ、それも一つ黄色が使えないことの意味合いにもなりますよね、うん、はい、いやダブルテイクアウトですね、はい、もしくはヒットロールでナンバーワンの黄色を、あ、ごめんなさい、ハウス手前の黄色にくっついてあの辺のあたりを全く使えないようにしてしまおう。そうですね、ヒットロールですね。サンドグレンがクリーンの状態、当たった後ですね、ロールして、ああいいんじゃないですかね、ちょっと寄り切らなかったけど、うん、はい、いいと思いますよ。まあ、ここも本当にチームエディとしてはまあそんなに難しいのはやんないっていいかなっていう形で決めましたからね、はい、そうですね。ただ荻原君狙ってるのはさっきからずっと言ってるのがそれあれなんですよ、前の黄色から黄色黄色っていう縦の長いランバックになるんですけど、やっぱりそれはエディさんたちも見てたんですよね、これはあるよね。そうですね、今このポンポンっていう荻原君ガードセンターガードの自分たちの黄色ですね、はい、黄色からハウスの中に入っている一番手前の黄色に当ててそれをナンバーワンの方に飛ばそうと。そうするとまあ赤はもう外に角度的には出る、そうです、ナンバーワンが取れるかなと、うん、バックガードに当たったとしても外側に当たりますので、そうですね、まあ、角度にもよりますけど、ただこれも当たりどころ悪いとセンター開いて黄色がなくなっちゃうっていうちょっと大きな何かが起きてしまいました、うん、まあ、2つ当ててナンバーワンへという形にもなりますので、そうですね、2段のランバック、これだともう本当に当たった瞬間数ミリずれているともう無理ですもんね。そうですね、ですからピンポイントということになってきますが、まあ、ただもうチーム荻原としてはこれしかないという、そうですね、これやっとかなきゃダメですね、しかももうそこをやっぱ消そうという判断に出てますから、やれるうちにやっとかないと、ね、そうです、そうです、これ実はもうやらないとあれも塞がれて、もう逆に言うとやることなくなっちゃいますからね、次のエディさんたちのショットで。荻原の1投目で狙ってきます。ここでまた粘りを見せられるか。荻原亮1投目、スイープ、ボタンを加わって黄色に当たってから、ちょっと内側えぐってるのが気になるけど、当たって
あ、開いちゃう。ちょっと打ちでしたね。そうですね、気持ち曲がりきってしまいましたよね。スイープも見てはいたんですが、ワンツー赤、そうですね、今ナンバースリー、ナンバースリー、ナンバーフォーの赤を押して、はい、ナンバーツーの赤をバックストーンのある後ろの黄色の縦列の並んでいるところに押してしまうと、それをするとワンツースリー結構強固なものになるよねと。さあチームエディンがここは対応点ビッグエンドのチャンスを迎えました。ただこれもまあ何個かある種類の中で、ただもうここはチームにとっては攻めどころですよね。そうですね、これいろんなことを考えた末に DC 側からドローを投げますね、はい、このドローっていう選択もちょっとイメージにはあったんですけど、こうずっと考えてた、そうですね、これが一番逆に強いんじゃないかなっていうふうに思います、はい、ここでもうこの今3つあるんですが、さらに1個加えて4つで強固に固めてくると。そうですね、これハウスギュッて狭くしていいかもしれないですし、黄色のランバックがちょっともうこれ角度的に難しくなったんですけど、少し今横並びの赤よりも前、要は高い位置に来てしまったので、はい、ですので前飛ばすことがちょっと難しい、センターに向かって飛ばすことが難しいので、それだったら逆にセンターも締めてしまおうと。中を固めてきますニグラセリン、手前のガード超える、その次超えてきた、ナイス、中に来た、来ました、完璧、針の穴を通してきました。そうですね、これ先にやったってことはこれやっとかないと、荻原君たちもこれできたってことですからね。通してきました、いやすごいな、これもう最後荻原の一投なんですが、どこに、ナンバーワンを取れるかどうかというよりも、うん、どこに当たったら相手の石いくつ出せるんだろうっていう感覚でしょうね、これね、そうですよね、いやすごいですね。確かにまあそのちょっと表現はしたんですけれども、まあまあ若干幅はあったにしろ、もう線の通りで来ましたよね。いや本当にすごかったです ね、もうずっとそこに向かって線路が引かれたかのようにずっと綺麗に来ましたね。まさにワールドクラス。さあもう本当にこれ何個出せるか。そうですね、もうじゃあどれ使って出すこうかなっていう部分だと、ハウス手前にある赤に引っかかってる赤ですかね、ハウス手前、一番ハウスの前に入ってる赤、はい、を斜めに速いウェイトでドンって押して、さあいくつ出るでしょうかってやつですね。もう本当そうですよね、はい、まあ、一応その次の赤に当たる角度を見つつとはなるんですが、そうですね、ただもうここはもう本当そういうちょっと天に任せる部分もね、うまくいけばどうですか2個、あ今の1、2、3、4、1、2、3かな、1、2、3の状況が、はい、1のみになる可能性はあるかもしれません、うん、もう一番その、2つ目に当てる赤ですよね、はい、あれはもうどう考えても残りますよね。いやそこが何とも言えないんですよね。す当たりどころによると、当たった後に DC とがり逃げていく可能性がある。あただそうすると、ただ今ナンバーワンになっている石は後ろの黄色がキャッチャーになるので、そこが残る、ね、そこが残る可能性があると。ただそっちではなくて BC 側の縦見えてるんですかね、あれブラシ刺してる石ですよね、うん、見えてるんだったらそこからどうも抜こうかなと、そこから斜めにドンと行こうかなと。いやー、まあ、見えてるとこに当たって
ワンス、ツースリーを少し開こうかと、最初に当たる石はもうしょうがない、ただこれ当たるところ悪いとナチュラルにちょこっとスリー、フォーが入ってきちゃってナンバースリーになっちゃう、あ、ナンバーファイブがナンバーフォーになっちゃう。さあ見ましょう、この前スイープセーフ、ちょっと外なんじゃない、当たって1つだけ出る、あ、ワンツースリーですね、これでワンツースリー残ります。もう一回同じラインでどうですかね、それだと今ワンツースリーまでは持ってますね、はい、何かフォーム、あ、タップバックに変えましたか、赤の一番今緑の光ってる赤ですよ、ね、はい、そうですね、あれをナンバーワンの方向に押して、まあ、ドローよりかはそっちの方が簡単だと、いや、どっちも簡単じゃないと思うんですけど、うん、いいじゃないですか、ただ、ですね、やりやすい、いや、後ろにキャッチャーが待ってますんで、縦の黄色2つバックストーンありますんで、ナンバーワンの石がそれに強くて当たってもそこで止まるよと、うん、なのでそこで4点取れるんじゃない、はい、どっちも簡単じゃないんです、これももちろん、はい、ただある程度のウエイトの幅があるのは確かにタップバックかな、そういうことですね、うん、ニクラス・エディンラストショットさあ調整していいんじゃないですかね、当てる、いいんじゃないですかね、向かってくる、向かってくる、もうそのままドンピシャリ、赤4点、8対3になりました。しかしこの表情なんでしょうかね、今日何回か言ってるんですけど、ええ、おしゃれですね、もうスタイリッシュ、なんでしょうかね、まあね、すごいちょっとね、やっぱ体格はあると思うんですけど、本当もうスマートに決めてきますよね、そうなんですよね、まあ、例えばスイープで調整とかっていう、まあ、当然それも技術としてあるんですけど、はい、何もせずに軽くクリーンをして、いや本当にドン、それだけ動きが少ないんですよね、そうですね、ですので、うん、もう予定している速さで投げられている、予定しているブラシの幅とも完璧に合っている、なおかつ後ろに干渉しないでナンバーワンで止まる、本当に本当に多少ウェイトの幅があるとはいえ、いやそれでもやっぱピンポイントに決めてくるんだっていうね、いやすごいっすね、見事なショットでした、これで赤に4点取りました、でその後また冷静にティーラインの前にドローを決める、はい、なんか本当に我々は一喜一憂してるんですけども、チーム AD にとってはなんか当たり前だよみたいな感じで試合進めてますよね、いや普通ですけど何かみたいな感じですよね、まあでもね、お客さんは本当にもう全然ね、一気に急していただいてね、いやもう、当然大木原君たち応援してる皆さんもいらっしゃるかと思うんですが、はい、今のショットに関してはもう相手あっぱれですからね、もう、もうどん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 、もう敵味方、敵味方って言い方がちょっと語弊あるんですけど、自分が応援している相手チームがいいショット決めても、あ、これはすげえわと思って拍手してあげてください。いやもうこれ今のショットは本当自然に拍手が出るショットですよね、すごいですね、ものすごい長いバーディーパット決めてみたいな感じですかね、いやいやいや、もうそれをもういとも簡単にのように見せて、そこに吸い込まれてきましたから ね最後、そしてまたここも縦列、いいですね、この辺りはさすがですね、うん、まあ、近づいているんですけどこれもう打てませんからね、そうなんですよね、これ打っているとやっぱり自分たちの石なくなってしまいますから、うん、なのでガードをする、まずは自分たちの隠す石をちゃんと置かなくちゃいけませんからね、ここはもうチーム荻原はコーナーガード2つ右と左にできたら平行ですね、はい、横の黄色と同じ位置関係に置きたいです、うん、あ、いいですね、はい、しっかり置きました、はい、もうここは徹底してセンター、そうですね、これでセンターガードですね、中に2つ入れてからナノがセンターガードを置いていきます、
いやここギュッと詰めるんですね。そうですね。いやぴったりですね。もう全くスイープせず、おしゃれ動きがほとんどなく、はい、そこに来る。いやこんなカーリングしてみたいですね。ねえ、ね、あ大丈夫だよ、ここだ、ここで大丈夫だよって言ってそこにスーッと来て、はい、はい、OK、はい、っていう、まあ、それできるときとあれ世界選手権とか勝てるんでしょうけど ね、 あ逆にそれができないと世界ではちゃんと戦えないんだよってことですから ね、 ね、世界ではまあこれが当たり前、うん、そうですね、最低レベルこれができて勝負になるんだよって感じだと思いますよ。そう言われると思うね、本当見てる我々からすごいとしか言いようがないんですけど、本当はこのガードの裏取りたかったんですけどね、変身、はい、の一投でした。あーこれコーナーガード切ることしないで前詰めますね、これ形がものすごくいいので、はい、逆に変にコーナーガードを切るよりはセンター少し詰めてしまって、これセンター詰めると相手がセンター切らざるを得なくなりますからね、はい、そうすると自分たちの石が1個なくなってしまう、得点をするための石がなくなってしまいますから、純粋に相手の石を減らすっていう意味ではエディさんたちのこの作戦はものすごく有効ですよ。本来だったらもう点数ついてるの、差がついてるので、はい、いらないコーナーガードを切っとけばいいんですけど、もうこれはもう切らないとしょうがないですね。そうですね、ただ前、そうですね、前もう前しかないから、今ハウスの中なんとかいじろうかなっていうふうには思ってるんですけど、ギャラ君もいじるんだったらっていう、バックラインぐらいでいじれないかい。ただ投げてから見ると相当厳しそうな表情してますからね、まあ、通してくるラインも結構しんどいラインなんですけど、ちょっと見えてるとなんか誘ってる感じですね。あー、それはあるかもしれません。あえて見せておいてっていうのはある可能性はありますよね。やってみみたいな感じで、あでもそれはあると思います。ただそれやられた後のパターンも間違いなく考えてますからね、はい、さあ変身ガード2つ目に当たっちゃうかな。あ当たりましたね、1つ目でしたか。もうこれはしょうがない、うん、これは仕方がないですね。ワンツーそのままどうしますかね。ちょっとガードの位置がずれたんで、もう一回そうですね、置きますかね、ガード。おお、もう一個ドロー入れちゃおうか、ガードしようか。が、おお、もう一個、そうです、中の2つを守るような感じでドローしていきますね。まあ、相手がさっきそこを狙ってきたからというのもね、うん、それもあると思います、うん、エリクソンの一投コグラインを越える。うわーこれもガードを越えてくる、向かって向かって完璧な、ナイス、 ナイス。もう本当にドローがバンバン決まります。結構狭いんですけどね、ドロー。いや本当にそうですよね、うん、ガードストーンがいくつもあるんですが、そこをもういつも簡単に、しかもギリギリで抜いて持っていきたいところに持っていきました。小原君は今ちょっと顔を出している赤ですね、今投げた赤をに当てて自分たちの投げた石を黄色の裏 B シートのコーナーガードの黄色の裏にロールさせたい、はい、であのセンターの縦の形を少し崩したい。フォーサーの一投、これ超えた、ただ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 そうなんですよ、あそこギリギリかわすってことは幅が広いんですよね。これでガードしますかね。そうですね、いやー手堅い、手堅い。あそこガードしますと中に今の中にも入ってこれませんし、今の
エニさんのブラシの先にある黄色タップバックすることもできないんですよ、はい、そうですね、ここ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 って今やってましたけど、本当いいですよね、相手に一つそこ誘わしといて、で、まあ、うまくいかなかった今度うちがこうしようよっていう、いやー、巻いてる餌に飛びついたら釣られましたってやつですよね。でも食いつかざるを得ないぐらい、いやもう多分美味しい餌じゃない、いや美味しい餌っていうかもうそこにしか餌がないんですよ、ないんです餌がもうそこにしか、いいですね黄色の前、はい、そうなんですよね、そのあるんじゃなくないんですよ、 それしか餌がない、そうなんですよ、食いつかざるを得ない、そうなんですよ、本当だったらこうチーム荻原がもう本当に得点欲しいんだけども、それを全く許しませんよね。そうですね、で荻原君これも前少しいじらざるを得ないんで、今投げた赤とできたらハウスの中まで含めて少し縦レース崩したいかな、本来先行だったらこれやってる余裕な、これ後攻だったらやってる余裕ないんですけど、せざるを得ない形、あ、そうですね、これですね、ありました、少し綺麗になりましたね、はい、ただもう残り2投しかないですから、そうなんです、後ろと前とどっちですかね、あ、後ろの方が若干入ってるかな、ナンバー2が黄色ですかね、どうですかね、ちょっとはっきり分かんないですけど、うん、ただナンバー1が丸見えになったら間違いないんで、毎回この軽井沢国際で海外のチーム見てると、あ、こんな攻めもあるんだ、こんな攻めもあるんだっていうことを教えてくれますよね、うん、そうですね、本当に発想力が豊かっていうのは私たちからすると本当にここはすごいな、そっか、こういうことも考えられるんだっていうことも本当に毎年毎年勉強になりますからね、うん、これはやっぱり経験なんですか、あ、もうそれしかないと思います、うん、本当に高いレベルで物事を考える、まあ、本当にピンポイントわずかな可能性も潰さなくてはいけない、あ、ごめんなさい、センターカード1個ありましたね、ごめんなさい、失礼しました、手前ですね、はい、うん、ですのでもう一つその裏に、はい、また強固に置きに来ると思います、ハウスまで入っていいかなと、あ、はい、少しセンターガードが遠目にありますので、黄色のに当た黄色に少し間に触れるような形で置ければあの黄色のランバックもないかな、あ、やっぱりまず黄色のランバックは相当警戒してますね、やっぱりもうまずはそこを消すと、うん、そうですね、はい、しかもラインもちょっと消す形になりました、そうですね、どう狙ってくるのか、今はハウスの中の石を見て、あ、2がどっちかっていうのを今見に来ました、そうですね、これは客席から見て右側前をかわしながらですか、そうですね、生は取れそうな位置関係ですよね、はい、一番手前のセンターガードをかわせばギリギリ中に入ってくるかな、うん、ただ決して広くはありません、うん、本当に前をギリギリかわす、少し余裕を持つとその後ろに赤あるんですよね、うん、いや狭いですね、こう見るとね、狭いですよね、通ったとしてもまたもう一山あるという、荻原の1投目ナンバーワンを狙ってきます、ちょっと曲がってますね、ギリギリですかね、スイープしてなんとか伸ばしていく、ただ手前、一番手前のセンターガードに当たりました、さあこれを見てチームエディンがどこを消してくるのか、純粋に今のライン消してくると思います、はい、ただどこに止めるか、うん、どこまで突っ込むかっていうのは、そうですね、今生々の赤が見えているので、赤触って
ちょっと後ろまで下げてもいいんじゃないっていう話はしてますけど、まあ一個ナチュラルにセンターカードでしょうね、うん、ハウスの手前、手前、はい、手前でいいと思います、うん、あまり近いと、あ、まあ後ろがもしナンバー2だとするとあまり近いとダブルテイクアウトで出されてしまうと、はい、後ろ側の黄色がナンバー1になって1点になりますから、やはりそれすらやっぱりさせないようなところ、うん、そうですね、エリクソンさん余裕を持って見てますね、ハウスでもうブラシ置きません、うん、分かってるよねっていう形で、そこだよ、みんなそこだからね、そこまでちゃんと持っていくんだよ、ナイス、消します、はい、さあただもうここは入れていかなければ、そうですね、小木原君たちの見てる位置が普通じゃないところを見てるんですよね、だってこれは黄色、いやー、それは難しいな、一番外の黄色ですね、はい、BC 島側にある一番外の黄色を今、小野寺君の足元にある、そうですね、はい、黄色ですね、うん、黄色をナンバー2のかナンバー3かよくわかんないですけど赤に当てて、それもナンバー1の方に飛ばそうと、ただ直後にある黄色がこれ、そうなんですよ、ね、それをかすめないと、うん、本当ギリギリ通っていかないとそこ行かないんですよね、ただそのー純粋にナンバー1を取るだけだったら、はい、BC 戸側の一番外にある石をタップバックして4フットの中突っ込むっていうのも俺はありかなって気がするんですよね、うん、まあ、そうするとワンツーの可能性が、いやワンのみですね、ナンバーワンの方向には絶対問わないんで、あ、そうかそうか、いくつかいくつか越えなきゃいけない壁があるので、なるほど、ただナンバーワン取れる方向には飛びそうなんですよね、これは、うん、ここまでは来そうなんですけど、ただやっぱり2点以上取りたいよ、ただうーんですね、あまりにもちょっと当てるにしては距離がある、しかも邪魔もあるという、そうなんですよ、邪魔があるが何よりもなんですよね、そうか、今画面で一番右から狙ったとしても赤には当てられないんですよね、そうなんですよ、角度的に赤に当たるには手前のもう一個の内側にある左の黄色に当たってしまうんですよね、ですからこの画面でいうと左の奥に入っ、あ、手前ですか、いやちょっとこれ失礼かもしれませんけど、チーム荻原にとっては本当しんどい、そうですね、あ、誰ですか ねハウスに一番近い黄色ですかね、黄色前ですよね、前ちょっとガードかかってるんですけど、あれうまくタイトにかわせばいくんじゃないかと、うん、方針は決まりました、チャレンジショットですね、さあ決めきれるか、チーム荻原、荻原亮高校ラストショット、ブラシスイープして当たって角度が違いました、外でしたね、うん、ナンバーワンスチールは問題なくということでここで握手です、はい、試合が終わりました、結局10対3、最後赤2点スチールということになりました、チームエディン勝利です、うーん、よくチーム荻原も粘りはしましたけれども、そうですね、5エンド目の4点ですね、あの取り方うまかったですね、もう本当に終始ね、もう狭めて狭めて、でそこに自分が置いて、そうですね、高校チームなんですけどセンターを終始取り続けた、うまかったですね、本当にワールドクラスのものをまざまざと見せてくれました、はい、まあ、これでチームエディンは3勝1敗ということになりましたので、おそらく、まあ、決勝進出は決勝トーナメントはね、はい、間違いない、問題ないと思います、はい、いやこれ本当に決勝トーナメントに向けてもこのレベルの高いプレーは続きそうですね、楽しみで仕方がありませんよ、ね、本
当にもう見ててワクワクしますね。本当そうです、うん、なんか本当子供になったみたいです。これはプロ野球、お父さんにプロ野球連れてってもらったみたいな感じですよね。本当にもうなんか、見るもの見るもの全てが新鮮みたいな、うん、本当にそうです、うん、おそらくね監修の皆さんも、もうこれもうずっとこう湧いていたと思うんですが、うん、まあ、ただチーム荻原も本当に粘るだけ粘って、そうです ねちょっと我慢しきれなかったですね、うん、本当に最後、ね、徳田原ずっと足かかってたんですけど寄り切られてしまったって感じですよね。どうでしょう、まあ、その勝ち負けとは言いませんけど、この差っていうのはどこだったと思いますか。いや基本的にはもう自力ですよね、はい、もう技術の差、スキルの差、うん、もうそこが最後は如実に出たかなって思います。本当に、まあ、結果的には大差がつきましたけれども、ただまあ荻原にとってもチーム荻原にとって もういい経験ということでね、うん、そうですね、はい、このあと逆にこのレベルまで勝ち上がるにはやっぱり自分たちが何をしなきゃいけないのか、はい、何ができて何が足りなかったのかってことは分かったと思います、うん、はい、まあ、チーム荻原はこのあと、まあ、日本選手権に向けてという形に入ってきます、はい。さあこの後、まあ、決勝トーナメントチームエディンは本当に楽しみにしたいですね。いやきちんと仕上がってきた感じがありますよね、うん、なんか、はい、後ろに向けてちゃんと、うん、来てからって感じですね、うん、しっかりと調節 をしてきたという形になりました、はい。この試合の解説は日本カーリング協会競技員でいらっしゃいます持田康夫さんとともにお送りしてまいりました。あ本当にいいプレー見せてくれました。本当楽しかったです、うん、本当に素晴らしいプレーを見せていただきました持田さん、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。さあ会場はこの男子の予選が終わりますといよいよ決勝トーナメントということになります。この後は一刀両断の皆様には女子の準々決勝の模様をお送りする予定となっております。ぜひご期待していただきたいと思います。それでは一刀両断ご覧いただいている方は一旦失礼いたします。